こんにちは。相手は、前衛にマザーがいるので、赤単色にしました。クランパスに対して対策を取れていないなと。一応ミニオン盗みはありますけどね。エミディオはまだ育っていないです。はい、行きます。ハートの女王あたり入れてもよかったかもしれないですね。とりあえずここ行ってみましょうか。ではここ行きまして、早速エミリを使いまして、左に赤があるんで、なんとか赤を呼び寄せて、マザーにとどめを刺したい。スキルでマザーを倒したい。クランパスは間に合った、間に合った、間に合った。攻撃力を上げて、雲を貼り付けて、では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 、誰を狙うべきですかね。アタッカーとして怖いクフ行きたいんですけどね。クフ行きましょうか、クフ行きましょうか。クフに対して、ゲフジョンを当てて倒しきれんか。まあしゃあないですね。左に赤があるので、なんとか左でパズルを進めたいけれど、いい場所を見つけられない。しゃあないな。選択肢が少ない。ここしかない、むしろ。少ないどころか、ここしかない。攻撃力の上がった工夫が怖い。これで、これで倒せたら、これで倒せたら。とりあえず、回復をして。あと2ターン、エミリオ待ちましょうか。1ターン。では2ターン、では攻撃力上げて、雲を貼り付けて、エミディオを使って、さらにゲフジョンを使いまして、で、空打ちもできるので赤ダイヤを使って、はい、ありがとうございました。育成中ですけれども、まあ、エミリオ大活躍ですかね。はい、ありがとうございました。